杉タワープレイスビル1階にありますサテライトスタジオより生放送でお送りしています。おかえりおかえりなさいませ。今日は2月23日月曜日。2月もね、なんだか終わりに近づいてきましたね。朝の空気はまだ冷たいのにまだどこか光が柔らかい。それにしても今日は暖かかったですね。今日私アウター着ないでこのままの格好で来ちゃいました。帰りちょっと寒いかもしれないですね。皆さん大丈夫ですか？洋服のね、温度調節とかも難しい時期ではありますが、この時期って冬と春を同時に感じませんか？ね、なんか寒い日が続いたかと思えばふと暖かい日が混ざっていて、三寒四温って言うんですって。3日寒くて4日暖かくて、実はこの寒暖差っていうのが自律神経にとっては1年で一番ハードな時期なんですって。1月との、1日の気温の差が7度以上とかあると体はずっと微調整を続けていて、知らない間に疲れが溜まったりとかしてるんですって。だから最近なんか理由もなくね、疲れるとか涙もろいとかイライラするな、やる気が出ないななんてね、そんな人いませんか？私の中でちょっとそんな感じがして気のせいかななんて思ってたところもあるんですが、でもそれってなんか自分がなんか弱いとか体調不足なのを管理できないみたいなことではなくって、体が季節に順応しようとしている証拠なんだそうですよ。そしてね、なんか当たり前と思ってたことが揺らぐ時期でもあるんですって。冬がずっと続くわけじゃないし、でも春にはまだ確実に来ていないっていうこの不安定さ、この時期の揺れがあるからこそ季節が進んでいくということなんですね。もしかしたら命も少し似ているかもしれません。当たり前だと思っていた時間が実は尊いものだったと気づく瞬間、今もあるのか、明日もあるとは限らない。今日はそんなことをね、少しお話ししたいなと思っています。今日も、30分間、ご機嫌な時間をご一緒してください。この番組の提供の、中で使われている音楽はむずむずさんのものを使わせていただいています。むずむずさん、いつもありがとう。さてさて、今日2月23日天皇誕生日でしたがね、皆さんどう過ごされてましたかね。全然カレンダーの赤い日と関係なく、今日も仕事だったよなんていう方もねいたかと思いますが、本当にお疲れ様です。お疲れ様です。今日はですね、少し私のね個人的なお話も交えてちょっとお伝えしたいなということがあるので、ちょっと聞いていただければなと思います。明日2月24日ですね、私犬を飼ってるんですけれども、愛犬チリーの誕生日なんですね。キャバリアっていうディズニーのワンワン物語に出てくるモデルの耳が長いタプタプしたワンちゃんなんですけれども、実はこのシノのいつだってご機嫌スマイル去年はですね24日チリの誕生日の日にですね放送させていただいたんですが、今年は前日というところでまた今年もと思いながら、そうなんですね。キャバリアの15歳ってもうかなり長寿みたいで、犬種的にすごく心臓が弱い犬種で、なかなか長生きはっていうふうに飼う時にもすでにですね言われてはいたんですけど、あと数時間で15歳になるっていうところなんですけれどもね。実はですねキャバリアなのでね、心臓が悪いので、
なんかちょっとこう椅子の下に頭を入れたりとかっていうことがあって、いつもより具合がね悪いのかななんて思って、いつもも薬をもらいにですねお医者さんのところに行ったんですが、なんか先生がこうポンポンと聴診器を当てながらちょっとこう渋い顔をなさっていてですね、でなんか心雑音がねひどくなっているので一回検査をねしてみたらどうですかということを言われて、もうお医者さんからこう言われることってすごい嬉しいことって、なんかねあんまりよりもなんかねそうではないことの方がなんか多いんじゃないかと思うような、ね、ドキドキしちゃうことなんですが、そういうふうにですねもうおっしゃられたので、一度ですね大きな病院に行って検査をしたんですね。で検査は行ったんですけれども、なんかですね心臓が悪くなるって言われるね、もっと悪くなってるよって言われてるんだろうなって思い、ちょっとね嫌だなと思いながら検査結果を聞きに行ったんですけれども、先生がいらっしゃって、心臓は前よりも悪くはなっていますと。そうですよねと思いながらいた。でももっと悪いことが起こっていてって言われて、なんかもうねもう悪いことが起こってるってお医者さんから言われるって、なんかもうドキッと自分の心臓がものすごく大きくドキッと波打ったのが分かるぐらいにって思って、でお話を聞いたら、もう右心房に腫瘍がありますと言われて、犬がなんですけれどもね、でもなんかこう15歳ね、今14歳なんですが、なので年齢的には手術が難しくって、もうできる治療は何もありません、もう好きなものを食べて好きなようにさせてあげてくださいって言われてですね、もうそう言われても何も言えなくて、もう何か喋ったらもう涙が出ちゃいそうで、もう分かりましたっていう、ね、精一杯の言葉を言って、でなんか今思えば検査中になんか先生がですね途中なんかこう待合室をこう覗きに来られたんですね。何だったんだろうって思ったんですけど、なんかそれをきっと結果を伝えなきゃいけないっていうところで、なんか家族の様子をね一回こう見に来たのかななんて後から思えばなんですけどもね、そんな風にねやっぱりそれを伝えられる方も苦しいけど、伝える方もすごくね穏やかではないんだなということをね、そんな気遣いを後からちょっと知りました。そんな時にはですね、私はそんなことを言われるとはつゆ知らず携帯をね知っていたんですけれどもね、ただもうその帰り道ちょっと遠いのでねバギーに乗ってチェリーと一緒に帰るんですけど、いつもはこう不安がるのしお互いの顔がね見えるようにバギーに乗っているんですけれども、もうその日はもう向かい合ったらもう無理だと思って、なんか犬って飼い主が悲しい顔してたりこう泣いてたりとかするとじーっと見てきません？なんかね心配かけちゃうなと思うしね、おいおい辛いの私なのに勘弁してくれよとかってきっとね思われちゃうかなとかって思いながら、もうそういったなんかもうその時にはですねもう涙が止まらなくって、ちょっと前を向いてもらってお互いに向き合わない状態でバギーで帰ったんですね。で途中公園があるので、途中に公園に寄ってなんか写真を撮ったんですよ。いつも結構何枚か撮るんですけど、その日はなんか 1,2 枚しか撮らなくて、でもその時の1枚がものすごく前を向いていて凛々しかったんですよ、チェリーがいやいつもね口タブタブしてるし、なんかヘラヘラしてるし、なんかこうふなふなこうしてるんですけど、その時だけすごい凛々しい顔をして、なんか目力強く前を向いてたんですね。その写真が私も、ね、インスタには載せてあるんですけど、なんかそれ見た時にしっかりしなきゃいけないなって、私もしっかりしなきゃいけないなってすごくね思わせてくれたんですね。なんかこうもしかしたら寝てることが多かったのもね、こう身を隠すようにこう頭をどっかの下に入れたりしてるのも、なんか犬も犬なりにすごく自分の体調を察してるところもあったのかなって思って、でも人間もそうですけれどもね、なんか具合が悪いな、なんとなくいつもと違うな、寝てもね治らないなみたいな時に、ね、病院に行ったらね検査の結果みたいな感じで病名を告げられて、そこから先は、治療ができる方は、治療ってなりますし、治療ができないって言われた、時にってなんか私もなんか過去に病気になったことがあって、
でもまだね治療ができるようなものだったので、でもその時には治療ができる選択肢があるっていうことの幸せな部分っていうかね、まだ望みがある部分っていうところをあったのことに全然気がつかないで、なんで自分が病気になくなっちゃったんだろうっていうふうにしか思えなかったけど、はあそうか、もうね人間も何の治療ももうできないよって言われたら何をしたいかなってずっと自分に置き換えて考えてたんですね。つい今月の話なんですけれどもね、じゃあジェリー何したいかな、でも私がジェリーだったら何したいかなってことを考えていて、なんかもうね私だったら美味しいものを食べて、なるべく一緒にしてこう触れ合って安心して夜眠ることができて、朝起きたらね今日もおはようってこう言い合えて、あとはねこう写真をたくさん撮りたいなとか、たくさんね笑っていたいなっていう風に、自分だったらそんな風に思うかなと思っていました。ジェリーがどう思うのかはね分かんないんですけれどもね、でもそんな検査結果を聞いた後2月雪が降ったじゃないですか。今年最初の雪中島美嘉さんの雪の花をね私は聞きながらこう窓からね、お外には寒いし濡れちゃうから行くことはねお散歩には行かれないんですけれどもと思って窓から雪が見えるようにしたんですね。ジェリーがこう伏せていてもっていう風にしたらずーっといるんですよ。ずーっといて、雪見てるんだと思ったんですが、雪が止んだ次の日もその次の日もずっとその窓から外を見ていたんですね。朝起きたらもうそこに一人でいてずっとそこにいるみたいな感じで、でも窓辺はね寒いからねこっちに来てほしいなと思ってあったかいところの方にですね連れてくるんですけど、またこう自分で窓の方に行っていて、でもしかしてと思ったんですけれどもね、こう結構後ろ足がもうよたよたしているのでお家の中でももう転んでしまうことがあるんですけれども、腫瘍が見つかる前から、心臓の件でね病院の先生からはもう寒い時は外へ出さないように、お散歩はもう全然暖かくなってからにしてくださいねって止められてはいたんですけれどもね、でもなんかその時にはじゃあ暖かくなったら行こうと思ってましたが、でも今のこの状況だったらもうそれで休止してもおかしくないって、いつ休止してももうおかしくないと思ってくださいって言われたら、なんかもう暖かくなったらなんて待ってたらさってすごく思ってしまって、すごい考えたんですけれどもね、どうしたらいいんだろうって、でもあんまりにも外ばっかり見ているチェリーにもう私はですね覚悟を決めて思い切ってですね、もうチェリー散歩に行くって聞いたんですよ。聞くとねもうそこを伏せてたところから顔を上げて尻尾をブンブンって2回振ったんですね。もうやっぱりねと、もう行きたかったんだよねって、もうね犬って散歩は飼い主が連れていかないといけないじゃないですか。迷ったんですけれどもね、もしかしたら寿命をね行くことによってね縮めてしまうかもしれないし、縮めるで済めばいいけれどもね、下手したら命取りになる可能性だってなくはないって思ったんですけれどもね、でもそれでもずっと窓の外を見ているジェリーを見ていたら、やっぱりね行こうって、なんかなんだろうな、生きてるってなんだろうって、生きているって私は何々がしたいと思えることかなってその時考えて思ったんですね。行きたいなったらもう行きたいなら行こうって思ってですね、もう準備をしました。よたよたとね歩きながらも自分で玄関まで歩いてきてリードをキュッと締めて、このリードを締める感覚がねすごく久しぶりで、なんかねチェリーの背中がね細くなったなと思いながら、ね、キュッと締めていったんですけれどもね、もう玄関のドアを開けると外の冷たい風がヒューッと入ってきて、でも外の香りがふわっとして、なんかねすごく目を細めていたジェリーの顔がすごく印象に残っています。のお家の庭通って門を出たところからいつもすぐに道を渡るんですけれども、びっくりしたのがチェリーはもういつもの散歩道を覚えていませんでした。と思って、こっちだよこっちだよと思いながらね私が誘導しながら、一歩一歩風に吹かれながら歩きました。50メートルほど歩く間にですねもう2回転ぶんですね。
ただお家の中のね絨毯とかのね上ではないので、外はちょっとコンクリの道しかなくて、そこをねもう2回も転んだから、もう十分かなと思って、もうよかった散歩できてと思って帰ろうと思ってリードを引くんですけれどもね、いつもだったら私の引く通りに来てくれるんですが、もう全く来てくれなくて、前足を踏ん張ってまだ前に行くとなった時に、なんかもう私はもうだったらもうとことんまで付き合おうと、分かったもうとことんまで行くよと思って、もう涙流れにですね、またこう2人で、泣いてたの私だけなんですけどもね、歩いて行って、50メートルほど歩くとまたそこでもう顔から転んで、でもそしたらもう自分では立つことができなかったです。でも抱きかかえてそのまま戻ったんですけどもね、もう泣きながら一緒に歩いた一歩一歩の道、日の散歩道っていうのは、私はもう一生忘れることができないいい思い出ができたなと思っています。どっちかを選ばなきゃならない時に、後悔しない方を選ぼうかなと思っていました。そんなねチェリーも明日誕生日で、なんとかね15歳を迎えられそうですよ。皆さんの応援もあったのかね。ペットや子供って育ててくれる人を選べないじゃないですか。なので最後にねこの家に来てよかったなって思ってもらえたらなと思っています。そんな思いで一日一日を大切に過ごしています。目が覚めていることを確認して、夜はおやすみまたって言えて、夜中はね寝息が聞こえる、それがこんなにも幸せなことだって教えてもらいました。もし自分や自分の大事な人が残りの時間が見えてきていたら、西の橋を渡る切符をもう手にしているということが分かったら、あなたは何を選びますか？この番組は全人類を対象とする心と体の美と健康が学べるスマート&ビューティーライフアカデミーと、メイクをする時間を自分を愛する時間へ、ヘアメイクアップアーティストトミーさんのプロデュースしたご自愛アイブロウの提供でお送りしています。はい、大人の子守歌さあ皆さん、子供だけのものではないです。子守歌、大人の子守歌というところですね。寒さを感じる中にも少しずつ春を感じられるようになってきたこの時期、新しい学校とか新しい会社とかね、引っ越しとかして新居で一人暮らしなんていうようなね、皆さんいろんな春が待ってる人も多いのではないのでしょうかというところでですね、私もこのまま時が止まってしまってほしい、そう思っていても季節はいやおうなしに進んでいきます。春を信じていつか冬が訪れても心が再生しますように、会えない人への思いも、乗せてですね、今日はこの歌を選びました。松任谷由実さんの春よ来いを歌います。淡き光立つにわか雨、愛しい面影の沈上下、溢るる涙のつぼみから一つ一つ香り始める。それは空を越えて、やがて迎えに来る春よ、遠き春よ。まぶた閉じればそこに愛をくれし君の懐かしき声がする。君に預けし我が心は、
今でも返事を待っています。どれほど月日が流れてもずっと待っています。それは明日を越えていつかきっと届く春よ。まだ見ぬ春、迷い立ち止まるとき、夢をくれし君の眼差しが肩を抱く。夢よ朝き夢よ、私はここにいます。君を思いながら一人歩いています。流る雨のごとく、流る花のごとく、春よ遠き春よ、まぶた閉じればそこに愛をくれし君の懐かしき声がするよ。まだ見ぬ春、迷い立ち止まるとき、夢をくれし君の眼差しが肩を抱く。聞いてくれてありがとうございました。いつもこの時間が一番ドキドキしてます皆さんの優しい心と耳のね、いつもね聞いてくれてありがとうございましたって言ってる間にこの曲が流れて、そろそろお別れの時間が近づいてきましたよね。今日はね東京で春一番がね吹きました。ところで春一番ってちゃんとした気象用語なんですって知ってましたね。なんか春でもう春一番なんてね、なんか歌があったような気もしますが、なんかもともと江戸時代漁師さんたちの間で使われていた言葉なんですって。その頃はね天気予報とかなかったので、風とか空だけが頼りで、春先に突然強い風が吹いて船が転覆する事故が起きて、その時でそう伝えられたんですって。それ以来最初の強い南風を春一番と呼ぶようになったそうです。春を告げる風は同時に命にも関わる風である。だから少し怖いけど、それが吹かないと本格的な春は来ない。人生にも似ている気がします。大きな変化の前には少し荒れる時間がある。でもその風は壊すものではなくて動かすためのもの。そうね、風に背中を押してもらって、私もね前に進めたらいいなと思ってます。皆さんにとっても始まりの風でありますように。そしてですね、最後に私ちょっと告知があります。今年度というかね、1年間ですね、モデル活動、ファッションショーに出たりランウェイを歩いたりということをですね全くせず、ちょっとお芝居とか歌の方をですねやっていたところではあるんですが、ちょっとそろそろというところですねというところでファッションショーに出ます。久しぶりですね、3月20日金曜日、春分の日、来月ですねの14時から、トーンが重なる、生演奏のファッションショーということですね。ファッションショーだけではなくてですね、生演奏の方も楽しめますし、その会場がですね、なんか絵が壁に飾ってあるところで、とても素敵なところを歩かせていただきます。3月20日金曜日、場所はですね東京メトロ、丸の内線と JR の四ツ谷駅から歩いて4分のところ、アルフィー地下1階ホールっていうところなんですね。入場はですね無料ですので、もしですねお時間ある方いらっしゃったらぜひお越しいただければと思います。ちょっと私もですね緊張しますが、はい、ちょっと久しぶりなのでね
ちょっと歩くところも、みんなと一緒にですね一歩一歩歩むという意味も込めて歩きますので、そちらの方も、一緒に、お時間許したら聞いていただければと思います。今日も最後まで聞いてくれてありがとうございました。来月の放送は3月の23日月曜日になりますので、またその来月お会いしましょう。この番組の提供は全人類を対象とする心と体の美と健康が学べるスマート&ビューティーアカデミーと、メイクをする時間を自分を愛する時間へ、ヘアメイクアップアーティストトミーさんがプロデュースするご自愛アイブロウ愛の提供でお届けいたしました。寒いけれども皆さん花粉症大丈夫ですか？私も大丈夫ですが、お大事になさってください。それではまた来月、またね。みんな大好きだよ。